さあ続いてはエリアの話題をお伝えするわが町レポートのコーナーです。はい、今日のラインナップはこちらです。エクスペリメンタルコンサートの模様と田中龍吉絵画展の模様をお伝えいたします。まずはこちらです。メディキット県民文化センター演劇ホールで第21回宮崎国際音楽祭メインプログラムの一つ MCN プレゼンツ開局20周年記念演奏会1エクスペリメンタルコンサートブダペストの新風が開かれました。日本語に直訳すると実験的演奏会というエクスペリメンタルコンサートは20世紀以降のクラシック曲など比較的新しい楽曲でプログラムが構成されています。コンサートのサブタイトルであるブダペストとはハンガリーの首都で、今回はハンガリー系の現代作家たちの名曲が数多く披露されました。またヨーロッパを中心に活躍するコンテンポラリーダンサー下川真奈穂さんを迎えたプログラムでは、クラシック音楽の生演奏に合わせてコンテンポラリーダンスを披露するという斬新なステージで来場者を魅了しました。いつもクラシックっていうんですかね、音楽のあれを聴いてるもんですからちょっとびっくりしました。ちゃんとテーマがこうハンガリーの音楽というところで、しかも現代音楽にこうスポットを当てた音楽というのでなかなか楽しく聴かせていただいています。弦楽四重奏という、まあ、割と昔からある形式に現代のダンスを融合したりっていうのが非常に面白かったです。第21回宮崎国際音楽祭は5月15日日曜日まで開かれています。ぜひこの機会にさまざまな音楽を楽しんでみてはいかがでしょうか。高鍋町美術館で画業50年の奇跡田中龍吉絵画展が開かれています。会場には高鍋町在住の画家田中龍吉さんが半世紀にわたる画業で描いた試作的な大作をはじめ、身近な風景をモチーフとした油彩画などおよそ60点が展示されています。50年間のですね、心の歩み点と言ってもいいような内面の世界を描いた作品展示になってます。若い頃はいろんな若いだけに反問することが多かったんですけども、中に流れる思想はですね同じようなものなんですけど、だんだんやっぱり年を取るとモチーフも変わってきますね。田中さんの作品で重要なテーマとなっているのは人間としてどう生きるか、人生における挫折や苦しみを絵画でどのように消化し表現するかを問い続けてきた50年だったと語ります。こういう抽象的な内面の世界を描くのは一見絵を見ただけでわからないことがあるので、コメントをそれぞれつけてますので、そこまで読んでいくとどういう思いで描いてるのかっていうのがよく分かっていただけると思うので、そこまで見ていただけると幸いだと思いますけど。画業50年の奇跡田中龍吉絵画展は5月15日まで開かれています。田中さんが描き続けてきた作品の数々をぜひ会場でご覧ください。はい、ということで2本をお送りしました、田中龍吉さん、50年、すごいですね。すごいですよね。佐藤君今芸歴何年ですか。僕8年目です。8年だから一つのことを50年というのは、そうですよ、やっぱ僕8年目で結構心折れそうなのに50年や一つのことやり続けってすごくないですか。いやすごい、それすごいよねやっぱりね、半世紀ですからね。半世紀だもんね。寛平さんとかレベルですよ。寛平さん、いや50年っていうとすごいねやっぱり、はい、なるほど。出すのが寛平さんというのがまた絶妙ですけども、ね、すごいですよ。あのチー・スー太郎カーの方でしょ。アンメンマー、アンメンマ
いやでも高輪美術館ね、はい、でもまあいろんなお話ね、はい、まあ聞けると思うんですけれども、あのギャラリートークというのが今週の日曜日の2時から、お昼のね、はい、2時から3時まであるみたいなんで、はい、当日企画展の観覧券を購入された方が対象だそうです。なるほど。5月8日の日曜日ということですね。結構深い話なんか聞けるかもしれませんので、うん、ぜひ、はいはい、行ってみてください。はい、さあそして1本目のエクスペリメンタルコンサートなんですけれども、はい、今回はサブタイトルがブダペストの新風ということで、うん、はい、まああのね、直訳すると、はい、実験的音演奏会ということで、はい、うん、今回はそのコンテンポラリーダンスとの融合ということで、うん、またいつもとはね違った雰囲気が楽しめたんじゃないかと思いますけれども、また普通のいつも聴いてるクラシックコンサートとは違って、まあ、現代音楽を、ね、使った演奏会ということで、またねいろいろな楽しみだったり、うん、あどうぞ、うん、はい、いや、うん、あいつ俺に話振ってくれたかなと思ってだったりとかね、鈴木さんどうですか。ちょっとあのさっき話してる時に僕はじゃあ僕に振ってくださいって、ね、僕は分かりましたもん。見えないように合図したのに あなたワンショットで止まるってどういうことですか。ごめんなさい。分かるでしょ。いや分かるでしょ。ワンショットでした。私今ね広く映ってるのかと思って映ってないです。何だったんだろう。映ってないから僕もじゃあ次僕にちょっと振ってねっていう合図したら、ごめんなさい。おかしいですよ急に鈴木さんこうやるの。かっきーはエクスペリメンタルやわ。ごめんなさい、実験的すぎるわ。すいません、あの会場伺ったんですよ、はい、鈴木さんも。いやだからその話ですよ。だからその話ですよ。どうでしたか。いやあの事前に佐藤館長、佐藤総監督が PR にいらっしゃってお話を聞きました、うん、で会場足運んだんですけど、本当にね実験的っていうだけあって、今まで見たそのクラシックのコンサートじゃなかったですよ。知らない感覚がずっとこうなんか呼び覚まされるような、なんかゾクゾクするような瞬間もあるし、コンテンポラリーダンスと徳永さんのもうピアノも素晴らし、あごめんなさい、バイオリンも素晴らしかったですし、あのピアノ2台が両端で演奏すると、でこれが両端で演奏するから同じ楽譜を一流のピアニストが弾くんだけれども、ずれ始めるでしょ、はい、でそのずれまでを作曲家は計算してるんですって。ずれまで楽しんでくださいという提案ですよね。いやだからもう満員のお客さ ん毎年もう満員だそうです。なかなかないらしいですもん ねコンテンポラリーとかその現代エクスペリメンタルコンサート自体が、はい、ぜひ皆さんもね、うん、来年もまたね注目してくださいね。以上わが町レポートのコーナーでした。 CM の後はみんな集まれです。大変失礼いたしました。いやもういや全然全然もうまあでもそのズレまでね楽しんでくださいね。エクスペリメンタルですね。